おはようございます。画家の荻曽です。第350回、わ、記念すべき350回の鬼工評会を始めたいと思います。この鬼工評会はおじさんが皆様から送られてきた作品にアーダコーダピーチクバチクいう企画でございます。皆さんの参加お待ちしております。メンバーになっていただいてです。こちらの作品からです。出せるのは1回メンバーになっていただいたら月2回、メンバー限定動画と一般公開動画両方出せませんのでね。そう、月にメンバー限定でメンバー限定1回、2週間に1回ね。はい、こちらの作品ですね、お世話かけます名古屋のやーちゃん、八ヶ岳自然公園、F85 油彩。5月に八ヶ岳へ行きまして、あまりに緑の野草と白樺の木が美しくて写真を撮ってきました。でも前景が難しくて消したり塗ったり、まだ完成してませんが投稿します。アドバイス及び好評お願いします。まさにそうなんですよね。前景前景が、いや僕ね、ここそんなにこう細かく書き込んでいるわけじゃないですけど、非常によくこう色の塗り方みたいなのは悪くないなというふうに思って、絵の具を混色して奥の方のこうグレートーンみたいなとか非常にいいんちゃうのと思いましたよ。他方で、なんか手前やから細かく描かなあかんみたいな感じが若干あるところが、なんかこうちょいちょい見えてるところが、ああ、もったいないなっていう感じがするんですけどね。まあこういうふうにこうベタッと塗っていくこと自体は悪くないと思いますので、なんかこう、どういうあれ、なっていたかちょっとわからないですけど、しっかりと絵の具を混色して絵の具を置くということを、しながら、そんなにこう細かい描写ではなくて、それでもこうね、あの前に見えてくるというように書いてあげたりすればよろしおますんじゃないですかという感じでしょうかね。ね、どんな茎やったかどんなあれか分からないけど、もうとにかくこの辺はね、もう絵の具をしっかり混色して後ろの方ができているので、絵の具を置いていきながら、前にもうだいぶこうビーチクバーチク喋ってるうちに、なんかねそれっぽくなってきたな。分かんないですよ、こんな風になってたかなってないか僕ははっきり言って知らないですけど、私やったらこうするやろうなシリーズですね、いつもね見せていますけども。ベタッとこう塗りながらどうですかね。やっぱ言い切れるかどうかって大事なんですよ。あの皆さんの作品なんで、こなやって言うてはるか、ね、こんな感じがいいかなでは違うんですよ。もうなんか上手い下手なんか正直どうでもよくて、こなやって言うてはる人の絵ってやっぱある程度あの言い切っていて強さがあるんですね。で、強さというのは別にコントラストが強いとか図像がね刺激的な図であるとかじゃなく、絵の具一手がもう言い切る、こらやって、これが難しいね。でもそれはもう皆さんでしかないので、白樺もうちょっと白くていいような気はしますけどね。なんかね、私なんかだと多分白樺って、白樺綺麗ですよね。なんかね、もう九州なんか白樺あれへんから、白樺見るだけでもおー綺麗なと思うけど、白樺って結構花粉出るんでしょね。But どうですか、ちょっと手前がなんかちょっことだけ違うところから映してきてあげたりとかしてもいいかなと思いますので、形とかね何かを思いますので、少しこう解説をしてみました。言い切りの強い仕事、中継なんかもそうなんですよ。こうこなやって絵の具をバーンとかね、ダーンと置いてあったりとかすると、それっぽくかっこよくなるんですよ。でその色がね、ある程度こう深みがあったりとかこうすると、どうですか、この気持ちでしっかり混色して、あとは物質というものを作って、ダーンと置いてみてください。はい、次の作品いきたいと思います。お、こちらです。フラミンゴですね。こちらの作品です。ようかけているね、フラミンゴ。これどこで、あ、ここか。こちらの作品です。いつもありがとうございます。吉田一休さんです。今回もよろしくお願いしますと。フラミンゴ、アクリル、透明水彩、変形サイズ 22×52cm、パネルに水彩、清水張り。動物園で観察したフラミンゴです。ピンク、白とピンクのマーブル模様で、注意を引いた個体でした。水の表現を柔らかくしたくて透明水彩使いました。よろしくお願いいたします。ということで。前回はね、ツバメと滝の絵、あれ吉田生きるさんだったですね。ごめんなさいね。皆さんのこうね、
メールのアドレスのとこ出てくる名前とペンネームと本名も全部違うから、おっちゃん覚えれませんよご安心ください。だから必ず名前を書いてくださいね。今週は画像添付忘れがもう38件中2件ありましたのでね、皆さんね、送信押す前に画像添付確認してくださいね。よろしくお願いします。あ、それでこの水面のこの表現にされてるんですね。この水の波紋みたいなのがある程度もうちょっと綺麗に描けたらいいですよね。なんかね、ちょっとそこがなんかこうシャープさを描いているというか、なんかこうそういう感じがして、まあ、これ画質めっちゃむずいな。できるからこれぐらいこうデリケートな仕事やからなかなか難しいけど、水の波紋がこう後ろとこうなんかちょっとつながって見えてないところがあるように感じられるんですよ。ねえ、もう皆さんね、後ろとこうつながって見えてるか、これはね結構ね大事なところなんですよ。で、柔らかくこうそんなにこう強く描く必要はもちろんないと思うんですけど、でも後ろとつながっていて、ね、それがこうキューッと綺麗なこう楕円形になってきて、いるかというところはめっちゃ大事なんですよ。だからその狙っているところの中でもここはっていうところはものすごくこう、あの第二の波紋になってるのかな、この辺はどうなってるのかな、ねえ、後ろとつながっているように見えます？どうですか？ね、こう見えるようになったでしょどうですか？こういうのね、ほんとね、もう書いてるそばからやっぱね、かなり考えないといかないんですよね、これね。で、ここはもうかなり全集中、全集中、流行ったですよね、一時ね。今流行ってるんですか？よいしょ。あれ、コロナ禍ぐらいですか？今何が流行ってるんですか？漫画とかアニメとか僕は知らないけど。全集中、全集中、後ろと、ね、あれがこのつながりみたいなのが少し感じられるようになってきて、ほんの少し、まあ個人的なこれはまた好みになるんでしょうけど、ちょっとだけでもなんかこうね、グラデーションがついているとかしてもええのかなと。なんかこう塗っているんですが、この辺がもうちょっとこう、波紋を描く前の段階でなんか色のなんか縦にこう長くしているという、紙をね、なんかそういうのが少しこう、上の方とか下の方、わかんないですよ。ちょっとこう、例えばインスタグラム的に周りのところをこう、暗くしてみるとか、まあ、演出でこういうのがこうちょっとされてきても、特にまあ上の方かな、あ、下の方かな。僕やったら多分、下の方だけでもこうインスタグラム的になんかちょっと暗くしてあげて、この足が入っていて口先が緊張感持ってビュッと入ってくるみたいなところにより目が行くようなこう演出をしてあげたりとかするかなと思います。でもなんか狙いのある非常に良い作品やなと思いますよ。はい、次の作品いきたいと思います。みんな上手くなってるんですよね。こちらの作品です。おえ、かわいらしい。こちらの作品ですね。ソフトクリームアグリさん、絶品の夏が来た 23×29.5 コットンキャンバス。近所のこだわりのソフトクリーム屋さんが作る、クリームの芸術的な巻き方に感動し、食べる前に写真に収めて描きました。かき氷などは水彩画の方が良さそうですが、クリームの質感、巻き感を油絵の具ならではの表現でチャレンジしました。背景はクリームと入道具も対比させたら夏らしいと面白いと思い試みましたが、家族からは不評ですと物質感の練習中です、よろしくお願いします。めちゃくちゃ美味しいです、絵で伝わると嬉しいですと。そうなんですね、めちゃくちゃ美味しそうですよ。雲ね、これね、どんなにしようかな。多分ソフトクリームもあるんですけど、雲もあるんですけど、僕多分ね青空やと思いますよ。青空もっと綺麗に、そう、もうしっかりね、こういうのはね、もうちょっと分量よりも多めに混色して、ブルーやったらブルーで、綺麗なブルーやったらブルーで、グラデーションかけるならグラデーションかけるで、このね、ここのところがもうちょっとこう綺麗にかけていたりすると、もう本当にこう、でも要は雲の黙々を出したかったら空のピタを描かなあかん。はもう一回言いますよ。雲の黙々描きたかったら空のピタを描かなあかん。わかります？雲の黙々、ソフトクリームの黙々を描きたかったら、どこかピタを描けるようになってあげたらどうですか？ご家族の方、これこの青空やったらなんかちょっと違って見えません？ほら、どないですか？
で、このコーンの部分ってこんな感じの色でも、まあ、こういうのもね、立体とか出さんやったら出さないでいいんですよ。もうこういうのもピタでいいんですよ。ピタピタでいいんですよ。皆さん、ピタでいいんですよ。でもなんかこう、他のところとかでなんかこう、無駄な仕事をいっぱいしすぎてやるなっていうのを、おじさんもよう感じ、皆さんね、皆がよう感じてます。なんかこう、ソフトクリームの陰影なんかももっと弱めていいですよ、こんなん。もうもっと。ここに入ってる暗い色なんて、もうギリギリのラインまでもう明るくしてあげて。ねえ。わかります。この辺の。なんかモコモコっていうのを出したいがためにちょっとこう暗くなりすぎてる。このぐらいすっきり描いてあげてもいいはずなんですね。このぐらい。で、この凹凸みたいなのがよりこう強調されて見えてくるとかですね。ご家族の、ちょっと、あれ通りに、ちょっと一回やってみましょうか。一回やってみましょうか。青空だけやったらどないなるかね。青空だけやったらどないなるか。どうですか。あ、確かになんか僕はスッキリして好きやな。例えば、雲の位置も、なんかもしかして、そこじゃなくて、輪郭もね、こういうのはもうピタッとある程度平面的でいいんですよ、こんなのね。まあ、無理してね、立体感とか出してなんか陰影つけたりすると色があれなるんで、で、こう、少し例えば向こうの方に見える、下の方にこう、向こうの方に見える、遠いところに見える入道雲ぐらいがピューっと、ごめんなさいね、ご家族の方どうですか？ね、向こうの方にもくもくとこう、夏空のこう、見えるこう入道雲がボーっとあって、柔らかい雲みたいなのをもう叩き腕かなんかでボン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 と描いたりとかしながら、こっちやったらそんなんするかな。あ、ちょっと汚い色出てきてしまった。このぐらいの見え方、かわいいじゃないですか。どうですか。ね。だから対比を置くってことは、もうすごくこう狙いとしては悪くないと思うので、これね、多分ね、巻き方もいいんですけど、コーンとかもっとこう、もう少しこうなんか僕やったらシンボリックに、こう、水平に近いような感じに、このぐらいにしてやるかな。かわいいって、かわいいって。かわいいってね。はい。もうその辺っていうのはもう自分が狙ったっていうことがあったら、それ徹底的に追求して、その中でどういう術が一番ええんかなっていうのをもう徹底的に追求してやってください。もうそれが一番です。もう本当に。これで行くんやって決めたらもう自分の絵ですからね。もう他にはもう、うちの家族にも文句言わさんでっていう気持ちで。ええと思いますので、その際にこうね、もうこれぐらいこう、すっきりシンボリックに見せてやるぞと、絵の具のこう塗りムラなんかもなくしてやるぞぐらいの、気持ちでチャレンジされてみてもいいかなと思います。はい、次の作品こちらでございます。おー、これもまた、素敵なね。いつもありがとうございます。ケンツさん。あ、ケンツさんね。ありがとうございます。ケンツさんって、どこのが、あれなの？向こうに、ニュージーランドにお住まいなの？5回目の提出です。先月行った、ニュージーランドで一緒に暮らしていたホストファミリー、ホストファミリーの絵描いた人やな。有名な観光スポットのミラーレイクの絵です。周りの景色を鏡のように映す静かな湖ですとお願いしますと。読まなくて大丈夫です。私は現地ガイドで働いていたので、100回近く、現地ガイドもされてたよね。氷河は小さくなり、雨も少なく、冬の始まりなのに暖かくてびっくりしました。温暖化は深刻で悲しくなりました。でもニュージーランドの自然はとても絵のように美しいので、先生にも、わー、ニュージーランドか。行きたいね。いろいろ行きたいよね。なかなかいい作品ですね。特に僕ここ好きやな。このなんかこう山々とこのキャンバス目非常に面白いですね。ここの辺はもう水面になんかこう花かなんかがあるんですか？ここの下のところっていうのはね。ちょっとここのなんかところの水面のところにあるこう花みたいなのが少しだけなんか版画、木版画みたいななんか感じがして、ここのところもうちょっとこう仕事ができてきたらもっと良くなりそうな感じがするなっていうのが、まあ、どう描けばいいかはちょっと私もわからないし、どんなあれなのかわからんけど、ちょっとここのところのが惜しいなと。これがまた湖面に映っているというのもあるんですかね。ちょっとこの辺がなんか後ろのこの写実的な雰囲気に対してわざとやったのかもしれないけど、なんかこうもったいないね、なんかね。この辺の。
もう少しこう手数をちょっと入れながら、どうなるかをちょっと試しながら、少しこう、なんかここのところのこう版画みたいなこう、すっきりシンプルになりすぎている感じが、もうちょっと何かに見えてきて、そしてこの湖面のところの黒、なんで色で変な。ここのところはこう黒く見えてしまってるんですね。この辺がもうちょっとこう、固有の色とかが見えてくるような感じに描かれていたりとかすると、もうもっともっと良かったんやろうなという感じがしますよね。湖面のところの色はどうなって、と。どうなって、どうなって、ね、どうなって、こういうね、湖面のところのこう色がちょっと黒く見えてしまってる。この辺が固有の色をもう少しこう探しながらかけてきたら、もうこれから加筆するとしたらこの辺りとかっていうところに、ちょっと力を注ぎ込んで黒に見えないようにしてあげた方がええのかなという感じがいたしますので、ちょっとこの辺を注意しながらされてみてください。頑張ってくださいね。楽しみです。いつもありがとうございます。次の作品こちらでございます。リュウさん。リュウさん。リュウさんかな？1、2、3、4、5、6枚。公募展も含めて5回目です。リュウさん、夫と孫のピクニック、5年前の写真から、F65 キャンバス油彩。半年ほど前にオイルパステルに挑戦したんですが、歯が立たず、こそげ取って、油絵でこそげ取ってかな、油彩で描きました。何回も中断してやっと完成しました。笑っちゃうほど時間かかってますと、全力で描きましたので、甘口の声で、全力で描いて。いや、いいね。これね、人の顔いいですよ。この、ご主人ですか？ね、なかなかいいですよ、顔。で、色の塗り方とかもすごい、絵の具のつき方とかもよう描けてるし、メガネのこの厚みとかも大変やけど、よう描けていいじゃないですか。ね、影の、こう、お孫ちゃんの、こう、メガネに落ちた影の色とかもすごくいいし、非常に良いと思いますよ。ね。ここのところに置いている髪の毛の色。髪の毛、細かいですよ。髪の毛の、これをね、ほんの少し確かに、こう、これぐらいに見えるんですけど、ちょこっとだけ明るく描いてあげたりとかするだけで、印象カラッと変わるんちゃうかなと思うんですよ。すごいこう、絵の中でこう、ご主人よりももしかして強く見えてしまうんですね、これ。でちょこっとだけ明るくこう、後ろのこの髪を言うてるこの白いなんか、なんちゅうの知らんけど、なんちゅうのか知らんけど、ちょっとだけこう明るくしてみました。で、こういうこう奥行きみたいな、ちょこっとだけこう、ほんの少しだけこうなってきたりとかして、ね、ちょっと後ろのここの人がもう少しおとなしく、見えてきたりするとええのになぁと、見えすぎてしまっているかなというところがあるので、非常に惜しいなと思います。特にもう、ここも頑張って書いたんですよね。かき氷とかこういうところね。で、それがなんかこうね、ちょっとこう、まだもうちょっと明るく、空気塩基法というわけやないけども、少しここに置いている暗さみたいなので、奥行きみたいなのがね、見えにくくなっているので、少し明るく置いてみました。てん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 。で、ね、で、難しいこと言いますよ。もちろんね。非常にこう人いいから逆に、こういうところとかで、後ろと前の距離感みたいなのをぐっとこう前に出してあげてほしいんですね。キュッキュッと。例えば、肩口のところとかは少しわざと明るい色かなんか置いてあげて、後ろよりもコントラスト強くなっているとか、人の方じゃないですよ。人の周りのところを描いてあげる。ご主人かなのところとかのこの辺をちょっと、どこ描いたか皆さん分かりました？ここ描きました。によって、少し外側から明るい色をガンとぶつけることによって、で、そこのコントラスト、これ意図的にこう強くやってますけど、これぐらいこう前後関係をグッとこう出してあげたりとかすると、よりこうお孫ちゃんとかご主人の方に目が行くようになるじゃないですか、グッと。そういうこう前後関係みたいなのっていうのは、こういう絵に関してはやっぱりこうある程度オーバーなぐらい今ねやりましたけども、つけてあげたり、ご主人のこのからお孫ちゃんのこのピンクの帽子からこうね、ちょっとこうオーバーにやりますよ。これぐらいこう、オーバーすぎるぐらいオーバーにやりましたけど、
これぐらいこう、オーバーにしてあげて、後ろとのこう距離感をグッと出してあげる。そうすると、こう主役、脇役みたいなのがもうちょっとはっきり見えてきて。で、そうなってくると、今度は、ご主人のちょっと腕、こちらの腕がもう少しこう前に見えてきたりとか、脇のとこに入っている形みたいなのが、もうちょっと見えてくると、ええのになと、写真のせいかもしれませんけど、ほんの少しそういうところまで、手前に見えてくる。お孫ちゃんとかね、顔とかすっごいいいので、少し、最後のほんの少しだけ、加湿されてみてはどうでしょうか。それだけですごく印象変わると思いますので、ちょっとだけね、あんまやりたくはないんですけど、ね、ご主人の脇のところにちょっとして、ね、こう腕が折れている感じがもうちょっとこう見えてきて、どうなってるか分からんけど、ちょことだけ加湿しました。ちょこちょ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 、ね、こういったところ少しできそうならば、ちょこっとだけ加湿されたら良くなります。ここでお知らせです。皆さんも鬼高評価に出してみませんか。鬼高評価に出すにはメンバーシップの会員登録というのが必要でございます。メンバーシップは本チャンネルの方のメンバーになるというところを押していただいて、そちらから進んでいただければと思います。で、iPhone とかで入ると Apple 税とかいうのかかってくるそうなんで、できたら、1700円とかになってしまうので、できたらパソコン思います。1190円で。で、あとはスペシャルサポーターという私の活動で、ね、いろんなもこう機材買ったりカメラ買ったりなんかするとかっていう活動費応援したいという方は、スペシャルサポーターになっていただいてありがとうございますということでございます。で、メンバーシップの特典いろいろございます。一緒に旅しませんかということで、いろんなとこね、長野行ったり、北海道行ったり、イタリアに行くかもね、みたいな話とかですね。あとは、懇親会、私が個展などした時に飲み会ですね。そういったこともやったりしますので、よかったら、メンバーになられてはどうでしょうか。そしてちょっとだけ変更点がございます。ほんの少しでございますけども、募集の日時というのは第1、第3木曜日です。で、それもコミュニティ欄のところに書いてあったり、こうね、鬼高評価、うんぬんかんのところにちっちゃく、次はこう何日ですって書いてあります。で、メンバー限定の動画というのがあるんですけど、メンバー限定の動画とかっていうのは、公募展とかに出されたりとかした人とか、公募展に出す前とか、そういった人の作品とか、初心者でもみんなに見てもらうの恥ずかしいとかっていう、本当にメンバーの方だけ、これは本チャンネルの方で公開してますけど、メンバーの人しか見れないという動画がございます。で、その募集の日時の時間ですね、今までは18時から深夜2時、3時ぐらいまでに、大体お願いしますということを言ってたんですけど、ぐっと早めまして、昼の12時から深夜1時、3時、ぐらいに送ってきてもらえればと思います。ちょっと早まります。ちょっとだけ早まります。ちょっと数がすごく増えてきたので、可能な限りゆっくりね、皆さんの1日で撮ろうとしてるのに相当無理が出てきましたので、2日に分けて撮ろう。多いのはめっちゃ嬉しいので、ぜひぜひ皆さん送ってきてください。本当ですよ。もう本当初心者の方の絵、ガッと伸びるの楽しみにしてます。それでは本編また、どうぞ。はい、次の作品です。こちらの作品でございます。こちらの作品です。おお、これもいいですね、うん、ちゃんまこさん、那須高原にてワークマン F6 号水彩紙。たくさんの花が咲く風景はとても美しく描いてみましたが、あまりの数の多さに雑になってしまい、もっと丁寧にが反省点になりました、ということで、6号水彩紙。でもなかなかいいじゃないですか。非常にね、このこう花は何の花なんですかね。チューリップなのかな、ポピーなのかな、何なのかなちょっとこう気になるなっていうところがあるんですけど、なんかね、いや非常によく描けているんですけど、惜しいなと思うのは、これね、ちょっとここからでも僕やったらばね、もうほんと僕やったらばシリーズよ。もうここまで暗く描いたんですけど、茎描いたったらええのになって思うんですよ。茎、まあ、ポピーとかやったら多分ある程度茎がヒューっと明るいね、不透明の明るい色とかで一回こう描いてあげて、ね、ヒュー、ほら、茎描くとなんか印象変わりません？ピュー、ピュー、ピュー、ピュー。茎描くとどうですか？印象変わりませんか？変わりました？変わりませんか？空気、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 空気。ねえ、こう不透明の絵の具でちょっとこう空気かなんかぴょっと描いてあげるだけで、やっぱり、前回かなんか前々回に言うたんですけど、ちょっと横の動きが強いなと思ったら、ちょっと意図的にこう縦の動きみたいなのつけてあげるみたいな仕事してみて、そこからまたこうちょっとほんの少しまあ余力とかがあれば、隙間とかを描いて、浮かび上がらせるように外側から、花を浮かび上がらせたりとか。
したりね、なんかこう突然唐突にこう不透明の明るい色かなんかをポンと置いただけだったらちょっと強く見えすぎてしまう可能性があるので、ちょっとこう隙間かなんかを描きながら、じゃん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 、これどうですかね、縦の線が、まあ、若干左上上がりぐらいのこう気持ちで空気を全体描いていったんですよ。それはこっち側に上がっていく動きがあるから、こっち側に上がっていくような動きをほんの少しだけこう意図的に左上上がりまっすぐよりちょっとだけ斜めにしたんですよ。こういうところこういうところ、そのあたりとかっていうのがね、もうちょっとこうできてきたりとかして、プラスもう気持ちこう奥の奥の山みたいなのが、もう少しこうね、一番奥の山みたいな、もうちょっとこう奥行きをしっかりと初めの段階でこうあのね出しといてあげれるようになってくれば、こう抜け感がデンデンってより出てくるんじゃないかなというふうに思います。何の花やろうな何の花やろうな皆さんわかります？おじさんはちょっとこれね、この黄色系のでこう、あんまコスモスでこんな感じ、ポピーでもこんな感じの色あんのかな、赤とかやったらようわかる気すんねんけど、オレンジ色という感じのこの、わかります？皆さん何でしょうかね。ちゃんぼこさん、よかったら教えてください、コメント欄でね、という感じで描きました。はい、次の作品いきたいと思います。こちらの作品でございます。9回目ですと、不動滝、つけち教科、ありがとうございます。木製パネル油彩、これまで絵を完成させる自信がなかったので、難しく感じたり大切に思うポイントから描き始め、いい感じになったらそこから広げていく描き方をしてきました。こんな描き方をしたのは自信のなさが理由ですと。この絵は全体的に色調を整えて塗り、平均的に仕上げていく、私の油絵に近い方法で描きました。これはある程度枚数を仕上げて、いき、楽天的に考えるようになったのが、お、素晴らしいんですか、楽天的に考えてください。ここから描き方の幅が広がるなんて想像もしませんでした。まあ、多少ね、数書くと、まあ失敗してもええやと思うような気持ちになる部分はあるかもしれませんよね。それはなんかそんな風に感じますけどね。これね、右の方悪ないですけどね、左の方が状況がちょっと分かりにくいんですよ。で、まあある程度書いてきて、思い切って絵の具塗ってきて、これぐらい堅牢な油絵で、これぐらいのこう堅牢な絵の具の塗りっぷりになってきて、第三者が見た時にここのところがどうなってるか、こう気があるなっていうのはなんか分かるんですけど、どうなってるかなっていうのがちょっと分かりにくい。で、こういう分かりにくくなっていますよということに気づけるかどうかが大事ですよね。どうなってんやろなちょっと私も分からんな。で、そういうこうなんか、そういう意識は持たんといかんですよ。平面的平均的に書いていくことは悪くはないんですけど、ただ前後関係がどうなっているかなとか、これは形状としてどうなっているかなとかっていうのはおじさんでも考えてます。実は残念なことにおじさんでも考えてます。だからこれは手前に相当前にあるぞとか、ここからの、水のこの滝のとこから相当これぐらい距離あるぞとか、そういうことはやっぱり考えて、書いてあげて、ここの状況がこうなってるよとかっていうのを書いてあげたりとかします。よいしょ、ね。で、こうなんかこう滝壺のところがどうなってたかわからないですけど、結構マチエル塗ってありますけどね、ここから少しこう最後なんかこの辺りね、かけるといいですよね。この絵になってくると結構見せ場の見せ場っていう感じがするから、周りのところとかもこう平均的に描いていくのはいいんですけど、ちょっとこう本当にここからの一番の見せ場みたいなところにぐーっと最後の、力を振り絞って、そこに密度を上げていくような仕事がちょこっとこう入ってきたら、印象ガラッと良くなったんじゃないかなと思います。はい、次の作品こちらでございます。うまくなりたいはるちゃんさんですね。うまくなりたいはるちゃんさん、いいですね。福江島五島列島ですね。水の裏教会の階段からの眺め、こんな景色あんねや。画材透明水彩ホワイトワトソン F ログを、いつもありがとうございます。すっかり葉桜になってしまいましたが、葉桜も素敵で、そこからの眺めがまた素敵で、鬼でお願いします。やっと F6 のスケッチブックを買いました。少し大きくなっただけでもまた難しくなった気がします。いや、いいことですよ。
の6ぐらいはね、皆さん書いたら、いや、なんか葉桜と桜の書きっぷりみたいなのとか、建物の書きっぷりはいいじゃないですか。お優しすぎますか、今週は。どうですか、ね。ここの、ここの山、どうした、もったいない、ここの山。まあ、なんかこう、書こうとはしているのはわからんでもないんですけどね。ここの山、どうしたかった。なんかちょっとこう、おっと、よいしょ。ねえ、ここの山、どうなっていた、わからんが。ほんの少しこういうところね、グレートーンみたいな色でこう、ビューっとこう、ちょっと白とか混ぜたような奥行きを出すためにも、ねえ、かけたらいいのにね、もう皆さんにも言えることなんですけどね、本当にもう、欲しいね、こういうところのね、なんか奥行きがヒューっと奥に向かって出てきていますせ、みたいなのが、こうちょこっとこうかけてきたりとかするとね、ここ欲しいね、せっかくこれ横の動きね、画面の中でこう必要な要素かなと思うんで、上の方にあるこう木の暗さみたいな横の動きは確かにあるんですけど、ちょっとそこのとことか、あと水のとこね、水ですよって思ってかから水が、そしてこの、森が映ってますよっていう風にかから、森山なんかわからんけど、そういうところ見やら、ちょっとまだ青っていう色でしか見えてないから、青のとこにどうなってんのかな、空映ってんのかな、こうなってんのかな。もう福江島とか本当にめちゃくちゃ水きれいですもんね。なんか本当に奄美大島、石垣島と、まあ僕がこうなんかこういろんなとこ行ってきて、中で一番初めになんか見た、水のきれいなところの海っていうのは、五島列島でした。感動しました。なんかこう、五島列島出身の子がいて、海めっちゃ綺麗ですよって言ってたから行ってみたら、うわ、めっちゃ綺麗と。そしてね、なんかこういうこう、日本家屋の中に教会がね、あってっていうのとかもすごいこう、絵になるし、また行きたいなというふうに思うんですけど、ちょっとこういうところの、惜しいな、ここのところ本当に大事に書いてあげて欲しかったポイントっていうのは、実は一番奥でしたよと。葉桜とか桜の木、ね、桜の木、幹、黒黒病って言い続けてきたからか、ちょっと黒くないですもんね。ここの不透明のちょっと色が入ってるの聞いてますもんね。おじさんが言い続けるもんやなと思います。非常にいい幹の色を描いています。僕のところ。はい、次の作品いきたいと思います。こちらの作品です。あ、そういう点で言うと、ほら、この奥行きが出てるでしょ。湖面にここまでピチッと映っているのも、調子上げてきましたね。ほんと前回というね。あ、しのぶさん。30回目送らせていただきますと、しのぶさん、八方池。F4、五留水彩、一部太め水彩。北アルプスの2000メートルほどにある池ですと。もう少し綺麗な色に仕上げられたらよかったですと。お願いしますということで。いや、でもすごい、色綺麗ですよ。非常にね、素敵な作品ですね。なんか癖をつけたいけどね、なかなかないですね。いいですね。確かにここの色が、まあ、実際の色がどんな色かわからないですけど、ここのところがもうちょっとこうグラデーションとか気持ちよくこう効いてきて、美しい色にこうなってきたりとかしてもよかったのかもしれないですよね。この辺の大きなグラデーションみたいなのがズボンとこう青系かなんかでこうバシッとこう決まってきたりとかすると、こう他のところと、あとは空の色とのなんか比較みたいな感じでね、ズボンとこう決まってきて、上の方はとかっていう、これぐらいのこう色を確かにこう忍さんのおっしゃる通りこう見えてきても、ただこう奥行きとかの出し方で不透明の色とかを使うことによって、奥の方のもうちょっとこうなんか使いたくもなってきたな、不透明の色とかを使うことによってこの辺りの不透明感、奥の方の不透明感みたいなのを分かりました。書いてあげることによって、よいしょ、この辺りこう不透明にしていきましたけどね。で、こういうところをすることによって奥行きとかもっとこう出てくるのかもしれないなと思います。まあ空とか水とか、そういったところのグラデーションみたいなのを思い切って大きな仕事で、で、ちょっと鮮やかな色で置くというのはもしかして次の課題として練習されてみてもいいかもしれませんね。いい課題ができたじゃないですか。大きな色面のグラデーションみたいな。こんな風に僕ね、今 iPad で書いたから書けるけど、自分自身が紙でやれって言ってもできないですよ。できない。
でもある程度この辺は訓練とか練習とかをすることによって上達はすると思います。練習の時は思い切っていけるんですけど、本番になるとやっぱ誰しもがちょっと躊躇するじゃないですか。このぐらいちょっと怖いなとかって。だから練習の時より大胆にこうできるようになってきたら、本番もだいぶそれに近づけれるぐらい大胆な仕事ができると思いますので、また会いましょうね。頑張ってください。はい、最後の作品でございます。こちらの作品でございます。お、なんかモデリングペーストみたいな跡があるな。でんでんさん、出島和弘さんですね。ピエロ人形と生物画材、エホルベン透明水性アルビリオ F85、 いつもありがとうございますと。前回、ご指導の単色濃淡の下絵作成を実施しました。すると色調と濃淡を分けて考えることができ、大変描きやすくて色彩も構図も決めやすいと感じました。それが今回ですが、同時に挑戦したモデリングペーストによる下地が失敗気味で、線がうまくいかず影も汚れて、結果は自慢できません。しかし上のご報告を兼ねて送ります。今回は軽めの鬼でお願いします。モテペン難しいんですよ。すごい乾きが早いので、ナイフとかで塗ったナイフの線とかがどうしてもこういうのね、立ってくるというか、絵の中でこうね強くなるんですよ。だからこうただナイフだけでキュッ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 と描いていたりとかすると、こう手癖みたいなのが、こういう右利きやったらこういう感じで描いていくことが多いでしょ。だからこういろんな角度に動かさないとなんかこう難しかったり、こう上層に絵の具を塗ってきてもどうしても下のこう線が強く見えてきてしまって、なかなかこうモデリングペーストをうまく活かしたという感じにいかないことが多いです。こうなったら僕やったらもう新しい挑戦をするやろうなと。どういうことかっていうと、もうちょっとこうペンかなんかを用意して、もう思い切って少しこうペン的な要素でこうグググッとこうモデリングペーストをちょっと凌駕するぐらいの、なんかこう強くするぐらいのこう線かなんかで、ドローイング的にキュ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 とこう描いてあげたりとかね、こういう絵でもなんかある程度自分のこう作品にしてあげようかなっていうような気持ちで、僕は最後は終わってあげてもいいですよ。皆さんもね、失敗したって言ってもうやめってするんじゃなくて、あ、せっかくやったら思い切ってなんか違う仕事してみようかなとか、思い切ってこう実験してみようかなぐらいの、あ、日頃こう使ってへんようなものを使ってみようかなとか、無駄なこう線みたいなのも入れつつ、じゃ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 あとペン画みたいな、ここからペンで描いたらどないなるかなとかっていういう風にしてみたりとかすると、案外こう俺今までちょっとこうやったことないけど、なんかあモデペンも効いてきて、なんかねこのうねうねとした線なんかも面白いから、線を少しこう入れながら、そういうのがまた新しい、皆さんね、自分を発見できるかもしれませんよね。発見できたらいいですよね。ビュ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 、少し、ペン的な要素を入れていきました。わかりました。ビャッビャッビャッ。ね、ちょっとかっこよくなるでしょ。こんなこう黒いような線がデッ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 
ようわからんなとか思った時はちょっとだけ自分で自己分析してみて、あ、これはモデペのちょっとこうあの線が、まあ、そんなことできひんから送ってきやんのよねあのちょっと強すぎたなとか思ったから、あ、それをこう超えるぐらいのなんか線かなんか引いてみようかなとか、なんかちょっと久しぶりにこう遊んでみようかなみたいな気持ちとかを持って、ぜひぜひこうチャレンジされてみてもええのかなというふうに思います。こんな感じ、例えばビュービュービューと線入れただけでも印象変わったなとか、少しこういうのでこう暗いあの影みたいなとかをこう強めるところはガガガガガと強めてみたら、なんか面白いペン的なね、今黒いので書いたりしてますよ、ガガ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 ガとちょっと変わってきたなと、こんな気持ちで少しこういろいろ実験とかもされてみても面白いかなというふうに思います。僕だったらこれちょっとこの上にペンで書くかなと思います。ということで、350回は以上です。チャンネル登録、チャンネル登録よろしくお願いします。じゃ、お願いします。